皆さんこんにちは、さとみ先生です。今日は秋におすすめの折り紙を3つ紹介していきたいと思います。それではスタート。まずは栗を作っていきたいと思います。用意するものは茶色の折り紙1枚だけです。それでは早速折っていきましょう。まずはじめに長方形に折っていきます。しっかり折り目をつけてください。そして一度開いて、この真ん中の線に合わせて右下を三角に折っていきます。反対側も同じく真ん中の線に合わせて三角に折っていきます。ひっくり返して三角形が上になるように置いて、真ん中の線に合わせて下を折っていきます。次にもう一度ひっくり返して、今度はこちらの真ん中の線に合わせて右下を三角に折っていきます。左側も同じように折ってください。最後は端っこの方を少しだけ小さな三角を折って形を整えていきます。同じく反対も折っていきます。ひっくり返したら栗の完成です。次はキノコを折っていきたいと思います。キノコは折り紙を2種類使います。傘の部分と軸になる部分がありますので、まずは傘の部分から作っていきたいと思います。まずはじめに三角に折っていきます。しっかり折り目をつけたら、右側と左側を三角に折っていくんですが、この時に両サイドのバランスを整えてあげると、とても可愛いキノコが出来上がります。三角が折れたら、上の部分も同じく三角を折っていきます。最後は下の部分を少し折り目をつけて、キノコに丸みを持たせていきます。ひっくり返すと、こちらでキノコの傘が完成になります。次は軸の部分を作っていきましょう。同じく三角に折っていきます。しっかり折り目をつけてくださいね。一度開いたら、こちらの真ん中の線に合わせて折っていきます。下の部分が折れたら、上の部分も同じく真ん中の線に合わせて折っていきます。そしてもう一度真ん中の線に合わせて折っていきます。同じくこちら側も真ん中の線に合わせて折ってください。次にこちら側の三角を少し折っていきたいと思います。だいたい1センチくらいで大丈夫です。次にこちらの細長い方の三角を、先ほど折ったこちらの三角に合わせて折っていきます。これでキノコの軸が完成しました。先ほど作った傘の部分と軸の部分をセロハンテープや糊などでくっつけていきます。これでとても可愛いキノコが完成しました。最後はトンボを作っていきたいと思います。トンボも折り紙を2種類用意してください。一つは正方形の折り紙、今回は赤トンボを作りたいので、オレンジの色にしてみました。トンボの羽の部分は正方形のままだと大きいので、半分に切っていきたいと思います。折り目をつけて、この折り目に沿ってハサミで長方形になるように切ってください。これでトンボを作る準備ができました。まずはトンボの体の部分を折っていきましょう。まずはじめに三角を折っていきます。しっかり折り目をつけたら、一度開いて、こちらの真ん中の線に合わせて折り紙を折っていきます。反対側も同じように折ってください。次にこちらの色がついている方を少し折っていきます。こちらもだいたい1センチから 1.5 センチくらいで大丈夫です。こちらが折れたら、もう一度真ん中の線に合わせて折っていきます。
上の部分も同じく折っていきます。今回はトンボの形を作っているのでもう一段階細くしていきたいと思います。なのでもう一度真ん中の線に合わせて折ります。だんだんトンボの体の形に近づいてきましたね。次にこちらの色がついてない方を三角に折っていきたいと思います。そしてもう一度今折ったところを折ります。次にひっくり返して今度は縦の真ん中の線に合わせて端っこを三角に折っていきます。これでトンボの体が完成です。続いてトンボの羽を作っていきましょう。先ほど切った長方形の折り紙を使っていきます。まず半分に折って真ん中の線に合わせて上下ともに折っていきます。しっかり折り目をつけてくださいね。下と上の部分をハサミで1センチくらい切っていきます。切り込みを入れたら右下を小さく三角に折っていきます。同じく今切り込みを入れた反対側の方も小さく三角に折っていきます。これを 1,2,3,4 箇所すべて同じように折っていきたいと思います。こちらでトンボの羽が完成しました。先ほど作ったトンボの体とトンボの羽の部分をくっつけていきたいと思います。こんな感じになるようにつけます。糊やセロハンテープでつけてみてくださいね。最後はひっくり返してこちらにトンボの目を描いていきます。これでトンボの完成です。いかがだったでしょうか。今回は秋におすすめの折り紙を3つ紹介しました。とっても簡単なので子どもたちとも一緒に作れるんじゃないかなと思います。ぜひ保育園やお家遊びでやってみてください。この動画が良ければチャンネル登録グッドボタンよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。